バックの楽しさも随分と分かってきた。もうこれはチャンスになるか。松木玖生、松木、松木のシュート、ついに出ました、初ゴール。に当てるヒールパス、ディエゴ・オリベイラ、ディエゴ・オリベイラ、上福本、ロッカー渡辺が前に当てて、松木が高速のサイドチェンジ。鳥栖も最近は失点が増えています。いや、いいボールですね。さあ松木アドバンテージ見ている。さあ前線でパスが通った、背後に抜ける松木のナイスコントロール。松木クリュー、松木、松木持ち出す、ヒールで落として後ろから見たのシュート。いや、素晴らしいタッチでしたね。はい、渡辺、松木、松木、松木、あー、いいところ入った。フェリッキですが、ここは丸山が、ディエゴ・オリベイラ、松木クリュー、いやー、いいパスだ。松木背後へ、さあディエゴ・オリベイラ、裏を狙ってここでボールを受ける。強く当たります。山川、おー、ボールが出た。バングーナガンデカシーグですが、いです、ね、はい、おー、ヒールで松木つないで、ライウトのワンタッチ。松木クリュー、松木、松木スルー。さあ松木前を見る、戻ってくる。カヌマの守備、アウトで左に出します。リハベの横で松木、中で2枚フィリピン、こぼれ球。さあカウンターに転じた旗頭松木、手で払いのけてスルーパス。ここはレアンドロ、また入れ、松木クリューだー。おー、ポストだ。惜しいシュートでした。いや、すごい狙った松木。アウトからトロスを上げたときに中が2枚なんです。そこに渡辺亮が、松木引きつけて、右には阿部、前にはディエゴ、左打ちに行きます。ポスト、ほとんど風は流れておりません。松木が触る、ディエゴもいる、打ちに行く。スーパーサイドフリーだ。今度は当たらない、オーバーヘッド。ポストか。いや、触ったんですね。最後は間を通して、今度は松木が右サイドに寄って顔を出しました。松木クリュー、かいくぐります。これは庄司のファウル、完全に腕を使って倒しました。ただここ松木が戻ってきました。落ち着いた対応にしよう。フアンアラーの縦を勝負しました。常本、松木がここでスタンドに煽りを入れます。カルリーリアス下がって、松木クリュー、ガンヘッド、白井、松木のディフェンス。
バーの上を越えましたけど逆サイドに入ったかもしれません。高い位置で奪って松木だ。松木クリュー、まあ、名古屋からするとある程度試合受けて松木のディフェンスです。はい、おっと逆に前でプレッシャーをかけて敵陣で取って阿田優斗。ここから速い攻めにはいけなかったセレッソ。松木が行きます。奪い取って今吉田優松木のディフェンス。松木のファウルを取られました。コントロールカウンターです。松木松木に出ます。松木入れ替わる。さあ右から長井がスタート。その長井またからまた抜いたというリプレイをご紹介しました。甘いフィーダーを見た三角形作って松木。松木のスルーパスバングーナガンでカシーズ見下ろせ。これも素早い展開止めました。そして松木クリュー粘る松木。素晴らしいです。引きつけて松木が出した。いや松木この位置です。ディエゴリベロ落として松木。松木から今度くさび落としていく松木。ワンタッチディエゴオリベイラ。松木からさあ阿部シュート。田代強いですね。強いです。強いですね。本当に強いと思います。そして松木。松木はまだ運ぶ。松木は持っていく。松木からそしてフリッピー。さあ右長友来たがシュートを狙った。松木です。阿田優斗つないだボールは松木受ける、うん、スペースへコントロールスピードアップ溜めて近いところレアノに長い合います。松木トラップパスにしました。ディエゴ・オリベイラまたナイスキーパーチョン。いい方もできました、はい、縦に入れた。ここはインターセプトだ、うん、縦パス菊池カバー振り返ってパスディエゴ・オリベイラ打って奪った FC 東京。さあカウンターになるスペースでここまで戦えてますよね。左上がってディエゴ・オリベイラ渡辺龍馬。アダユトン収めます。そして中松木。アダユトン長井へ取ります。松木ワンタッチ長井を使ったいいパスだ。中が来ましたね。触って内側ファーストタッチ伸びました。レアンドまだあるか。松木拾った。松木どうする。落としてディエゴ・オリベイラ、うん、決めました。決めました。中つける松木。松木から中はずだ。必要です。ですが長友奪い返した。松木くる。松木打ったよく弾きました。石森松木左足ナイスキーパー新加入のボールキープ逆サイドを狙う。流し込みました。東京先制最後松木。接触っていうのはあると思います。ザニアへのボールこぼれている。こぼれてきてここはババン。そしてシュートボレー来た。見事に決めていきました松木玖生。